全国スポット代表の本橋美咲と申します。今回ね、皆さんにお伝えしたいこと、それは全国スポットという学生団体の存在です。全国スポットで何をしているかっていうと、学生メディアとしてオンラインサイトに投稿して記事を出したり、だからこそ高校生だからこそ今だからこそ追求して発信してます。こう、まあ、自宅規制で、まあ、コロナの自粛ムードの中、こう翻弄されていて今がある、思うように活動できない今がある、学校に行きたくても行けない今がある。だからこそ私たちはやりたいことを追求したい、思ったことを発信したい。一人一人が発信するだけじゃなくて、高校生70人が集まってみんなで形作っていく、みんなで意見を整えて発信していく、それを強みとしております。私たちの気持ち、思い、それを届けることによって希望を生み出したい、夢を語りたい、私自身が、そして伝えたい。まだまだ未熟者です、私は。けれども、こうやって集まった皆さん、全国の学生がいるからこそ私は立ち上がれています。今を変えたい私たち、全国スポットからお送りしました。皆さん、コロナに負けず頑張りましょう。